マヤン、一緒になって5年だね。去年はまさか最悪、最低なプロポーズでした。今振り返ると、自分でも情けないなと思います。自分の家族とかみたいに好きになってくれた人で、くだらないことをやって笑いが絶えない毎日です。 She always laughed. We just laughed together all the time. I think we match very well. 雨降って地固まるとは申すものの、ここまでの大雨を起こすつもりではございませんでしたが、これで夫婦円満が約束されたと大船に乗って気持ちであります。せーの、よいしょ。春爛漫の乾杯をさせていただきたいと思っております。父さん、小さい時から心配性で、今でも実家に帰ると俺の仕事だと駅まで送ってくれますね。振り返ると愛情しか感じません。こんなわがままな娘を大切に育ててくれて本当にありがとう。お母さん、今も昔も私の理想のお母さん像はお母さんがしてくれたことだと思っています。私たち家族にしてくれたことをできるような人になるのが今の目標です。父さん、お母さん、親の期待とは全く別の行動しかしなかった私を自由にさせてくれて本当にありがとう。 You're everything to me. Everything.昔あの小さい時あのロンドンでこんなちっこいんですけどね、で膝の乗っけてね、ウッキーってやってたんですね。したらこれキャッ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 する。そういう子供がこんな大きくなってしまうてね、びっくりしてます。今日はその情けなかった自分とはさよならします。もう一度シャキッと言わせてください。僕と結婚してください。Our kind of like manifesto is always take it easy.Be happy, don't work too much, just enjoy your life. And I think that will continue forever. Of course, I mean, we'll probably have a really, really difficult time in the future, but I guess we'll just stay happy, laugh together. We just like, yeah, joke around. 最後にジョゼ君へサプライズをしろと言われたので、サプライズの手紙を読みます。いつだったかの帰り道に、最近日本が嫌いだって言わなくなったねと聞いたのを覚えていますか。マヤンのおかげだよ。マヤンとマヤンの友達でおかげで日本が好きになったよと言ってくれました。私は泣きそうになったけど我慢したのをすごく覚えています。こんなに日本らしい結婚式ができたこと、こんなたくさんの友達に囲まれて結婚式ができたこと、本当に嬉しく思います。これから大変なこともたくさんあるけれど、変わらず私たちらしく楽しく仲良く一緒にいようね。結婚してくれてありがとう、マサエ。